ほら、時間制限イベでしょ。今日から時間制限イベやからさ、あんまり配信できないかなと思って、ちょっと配信させてもらおうかなと思って。ジェティちゃんおはよう、タクちゃんおはよう、マストンちゃんおはよう、ヒギミアちゃんおはよう、シゲちゃんさんおはようございます。おはようございます。喉いてー、喉が痛い。おはようございます。いやー、昨日はね、本当に爆誕祭楽しかったな。ありがとう。みんなも楽しんでくださったら嬉しいです。楽しいっていうか、みんなが笑顔で書いてくれてたら嬉しい。私は JT ちゃんありがとう、ありがとう、ギフトありがとう。マスターちゃん、うつたきです。昨日お疲れ様でした。いや、こちらこそありがとうございました。メタメタ嬉しいです。メタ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 嬉しかったです。みんなに会えて、そしてあんなにも盛り上がってくださって、なんかあの一体感久々ですごかったね。今日と明日ぐらいはあの生誕祭について語ろうかな。ガチイベ、ガチイベなんですけど、今日からアクリルキーホルダー作るガチイベあるんですけど、その配信の中で語ろうかな。でもみんなには本当に感謝しかなさすぎて、ありがとう本当に。アクキーベ配信制限なかった？嘘？なんかあった気するんだけど、私の中であった気するんだけど、ちょっと待ってね、見れねえわ、見れなかった。アクキーベ配信制限なかったっけ？アクキーベ配信制限あんなと思って見た気がするんだけど。おはよう。後で見てみようか。まあ、ないとしても今日は3枠予定やからな。59分にしちゃまいっか。あ、時間制限ないんだ。配信制限もないんだ。無限ってこと？アクキーベ。まあ、ガチベ。昔のガチベみたいな。昔のガチベみたいになるんだね。じゃあ、そうすると。オグさん、生きるよし。ありがとうございます。まあ、1位を目指すには変わりはないので、アクキーベも、今日からのアクキーベも頑張りたいと思います。1位になったらアクキー作れるので頑張りたいなと思います。そっか、配信制限ないのか、それはちょっと分かってなかったな。じゃあ朝から夜まで24時間かける7日間配信するってことか。ね、24時間配信かける7ってことでしょ。あ、かける7ではないか、さすがに。喉いてえんだわ。昨日はすごい頑張って、本当に喉なくし、喉チンコ飛んでった。喉痛い。ちゃんおはよう。オグさんおはようございます。今日から
アクリルキーホルダー制作イベントに参戦しますんで、ぜひとも皆さんよろしくお願いします。今日の、配信の、あ、じゃあさ、でもさ、あれ、その時間制限ない方がね、賞味そのパタパタと終われないから、ありがたいっちゃありがたいな。好きな時間にゲリラ配信もできるってことだから。タムさん50巻と完了でした、ありがとうございます。だからもし1時間以上配信するってなったら更新するわ。更新、あれで、歩く、あの歩く更新じゃないよ、歩く更新じゃないよ。お、発行し、おはよう。なんか怖い話が聞こえた。マジで稲川淳二いた？どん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 、怖いなー、怖いなーって聞こえた？おはようございます。朝水さん、おはようございます。怖いなー、怖いなーって聞こえた。みんな朝配信なのに、朝のさ、なんの、ゲリラなのにお星様ありがとう。タムさんプチお届けありがとう。発行し最近全然コメント、多分忙しくてコメントできなかったのだろうけど、イベント来てくれてたね。忙しい中ありがとう、昨日のイベントね。みんな昨日のイベントね、遠くから来てくださった方もたくさんいて本当にありがたい、ありがとうありがとう。タムさんプチプチお見せありがとう。今日からアクキーベ1目指したい、1になりたい、頑張ります。できる限り配信します。私マジで時間制限あると思ってたからさ、わ、時間制限あるや、どうしようとか思いながら、でもまあ今日はさ18時21時23時59分のその3枠は配信しようかなって思ってるから、よろしくお願いします。ってことはさ、別にあれだね、何時まで配信っていうのは決めなくていいんだね、ラッキー。私今ずっとさ頭の中で配分考えてたわ、まあ、何時の配分にしようかなとか思いながら、全部40分でいいかなみたいな。おお、ティちゃんお星様と50巻とありがとうございます。朝から配信する女でございます。目覚めちゃって、昨日ね夜中、本当昨日夜遅くて申し訳なかった、配信がギリギリだったよね、3時までの配信だからさ、どうしてもチケットを使って継続させるんじゃなくて、どうしても私は配信継続が好きやからさ、配信継続が好きだからさ、配信で継続したかったんよ、毎日配信。多分私のことだからそうなんだろうなっていう察してくれるみんなだと思うんだけど、しかも昨日横野すみれちゃんが載ってる雑誌あやさちゃんのところに普通に置いてきたあやさちゃんにプレゼントしちゃったよ。イベント終わった後あのくらいの時間まで打ち上げだったの。ああそう。でもね、イベント終わった後打ち上げまで行くのが結構時間かかったのよ、片付けとかやってたら。片付けとかやってて結局その打ち上げのメンバーが全部集まったのが9時過ぎぐらいだったのよ、全員集まったのが9時過ぎぐらいで、あの時間帯
になっただな。だからちょっと遅くなっちゃったよね、本当に。兄さんおはようございます。ごめんね。あ、そう、楽しめてね。そう、片付けとかいろいろあったからさ。最終までは遅かったね。ありがとね。楽しめたよありがとね。てか、あゆさちゃんと初めてお酒を飲んだことに私は感動しています。でも私はあゆさちゃん可愛すぎて。あゆさちゃんが可愛すぎて、終始隣にいて、終始くっついてた。くっつき虫した。昨日。あゆさちゃん可愛くて。あゆさちゃん。さあ、そうやそう私がさくっつくからさくっついたら笑ってるのね。ずっとクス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 。仲良さそうげ、仲良さそうだ、仲良さそうげだとか言って。あ、やばい、アップルウォッチが鳴ってる。どうにもする。仲良さすげとか言ってね。おもろいな、楽しそうな配信だった仲悪いげな写真撮ったけどね、昨日。仲悪そうに距離感を距離感のある写真とか撮ってたよ昨日意味わかんない写真だけど。ヤギヤギさん、お揃いのドレスです。そうそうそう、よくお気づきで、お揃いドレスでございます。私があの衣装、ドレスの衣装をセレクトしました。みんな綺麗だったね。でもちゃんとみんな綺麗だねって言える人がね、あの多数でよかったわ。一部の人はまあなんか、一部の人はなんかよくわかんないいいこと言ってたけど、ツイッターでみんながね、綺麗だねとか、三姉妹だねとか、家族写真みたいでいいねとか言うね、ちゃんとね、あの優しいコメントとかね、いいコメント、いつか意味わかんない写真いつか入れるか、いいよ全然見せる。マウと姉さん同じ、うん、同じ色じゃない。私がちょっと濃い色で、マウがちょっと薄い色。レストで素敵でした。ありがとう。ふじさじちゃん、おはよう。お、ほてちゃん、朝はいよ。マークンボイちゃんもおはよう。タイムテーブルさ、そういえばチケット最速の人の特典って何だったのね、忘れてたんよ。でもね、チケット最速の人の特典ね、はあのうちらとチェキを取れますよっていう、うちらのと一緒にチェキを取れてサイン入りですよ、サイン入りのチェキがもらえますよっていう特典だったのね。危なかったけど、でもギリ、現場に残ってくださってて、その一番の A1 の人が一番だったんだけど、その方残っててくださってよかったです。それ3人とも素敵でした。ありがとう。あちゃんおはようございます。おはよう。みんなおはようございます。今日からアクリルキーホルダー制作イベントに、ショールームで参加させていただきます。ランキング1位のみかな？ランキング1位が、アクリルキーホルダーの作成権を勝ち取れるので、
今回アクリルキーホルダー頑張りたいと思います。よろしくお願いします。配信できるとき、できる限り配信しようかなと思います。はい。せっかく爆誕祭が終わって休みなよってなるかと思ったけど、休みなよとかね、なるかなと思ったけど、休まず配信頑張ります。眠たいのに寝れなかったの。すっげー早く起きたの。もう9時やんな。早い。帰る準備するか。お家に。お家に帰る準備します。しないかんとギフトポイントご協力あざます。字幕がね、イベント開始時間の18時から配信したいと思いますので、よろしくお願いします。あとで、タイムテーブルは、ファンルームとツイッターと出したいと思いますので、皆さんぜひご確認お願いします。今日の配信時間はちなみに18時、21時、23時59分です。よろしくお願いします。ののちゃん、ファンレベルアップありがとう。ののちゃん。ののちゃん。ということで、おやすみなさい。じゃない、おやすみなさいじゃないよ。おやすみなさいじゃないです。タッキーさん50巻とありがとうございます。みんなありがとうございます。また明日もよろしくお願いいたします。また明日じゃない、もうやばいわ、寝ぼけてるわ。夕方からの配信よろしくお願いします。寝ぼけてるわ。喉痛いから喉飴飲んで、喉飴飲まないや、喉飴舐めて行きたいと思います。帰り道気をつけて。本当にね、ののちゃんにも笑われた、みんなに笑われてる。いいんです、みんなが笑ってくれればそれでいいんです。またね、ありがとう。え、マリリンもガチイベやん。マリリン頑張れ。マディリンに会いたいな、マディリンに。マディリン。マディリン。ペンライトとかね、まだ在庫あるんでね、売ろうかな。おつたき様、いつもだけど昨日は特に綺麗だったよ。ありがとう、ありがとう、ありがとう。小声って書いてあるから小声で言っといたもん。ということで、皆さんまた18時にお会いしましょう。ありがとうございます。
誕生発表します。誕生発表どこだ、あった、13位、あ、またスヌーズが。13位、タッキーちゃん、ありがとうございます。12位、タムちゃん、ありがとうございます。11位、スノスノさん、ありがとうございます。11位、タクちゃん、ありがとうございます。あ、ありがとうございます。9位、マストンちゃん、ありがとうございます。8位、 TC ライダーちゃん、久々、ありがとうございます。7位、イチタちゃん、ありがとうございます。6位、ハッチちゃん、ありがとうございます。5位、ジュンボーさん、ありがとうございます。4位、グリーメルちゃん、ありがとうございます。こんにちは、グリーメルちゃん、はじめまして。3位、ケビンちゃん、ありがとうございます。2位、ハコシ、ありがとうございます。1位が、どこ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 ちゃん、ライライちゃん、ありがとうございます。明日かもしれないけど、また後で、また後でね。明日じゃないぞ、夕方だぞ。メテオラさんもおはようございます。こちらカントありがとう。朝早の配信お疲れさま、こちらこそありがとうね。ゲリゲリラで朝配信しちゃってごめんなさい。また18時皆さんお会いしましょう。みんなパチパチありがとう。ではおつたき様でした。昨日おつたき言うの忘れたな。おつたき様でした。